はい、こんにちは。今日はロシアの情勢についてお伝えしてまいります。結論から申し上げますと、ロシア南部チェチェン共和国とイングーシ共和国、ダゲスタン共和国の間で内紛が始まった可能性があります。これは先日来お伝えしておりますように、9月18日モスクワ中心部にあるロシアのオンライン販売大手ワイルドベリーズが入居するビジネスセンターの入り口付近で発生した発砲事件に遡ります。この事件の詳細は9月21日と10月11日の動画でお伝えしましたので、ポイントだけ振り返ってまいります。ロシアのオンライン販売大手ワイルドベリーズは、創業者のタチアナ・ワカルチュク社長と同社創業者の別居中の夫であるウラジスラフ氏が経営方針をめぐり対立。9月18日午後、モスクワ中心部にあるワイルドベリーズの本社と思われるオフィスビルにウラジスラフ氏らが入り込み、事務所占拠を図ったとみられ、男たちが乱闘になりました。治安当局によりますと、1人が死亡、警官2人を含む3人が負傷し、約30人が拘束されました。しかし、この対立の背景には、ロシアのオンライン販売大手、ワイルドベリーズをめぐりまして、ある種の利権争いが背後にあったという見方があります。創業者のタチアナ・ワカルチュク社長の背後に、ロシア南部北カフカス地方のダゲスタン出身のロシアの上院議員スレイマン・ケリモフ氏がついており、他方同社創業者の別居中の夫であるウラジスラフ氏の背後にはチェチェン共和国のカディロフ氏がついているという報道があります。そして9月18日にワイルドベリーズのビルで発生した事件の背後には、ダゲスタン共和国とチェチェン共和国のある種の利権をめぐる争いが表面化した可能性が指摘されておりました。そしてその後、10月9日、チェチェンの指導者、ラムザン・カディロフ氏は報復を宣言しました。ロシアの国営通信社、タス通信によりますと、カディロフ氏は、ワイルドベリーズ事務所での事件をめぐって、スレイマン・ケリモフ上院議員、ベハン・バラホエフ下院議員、リズバン・クルバノフ下院議員に言及しました。さらに、ロシアの独立系メディア、アジェンストボは、カディロフ氏の言葉、それはビジネス上の状況だった。ベハン・バラホエフ、スレイマン・ケリモフ、リズバン・クルバノフがそこにいた。彼らにはビジネスがあり、妻からそれを奪っただけでなく、私を殺害するよう命じた、という言葉を引用し、報道しました。そして、チェチェンの指導者、ラムザン・カディロフ氏は、ダゲスタン出身のロシアの上院議員、スレイマン・ケリモフ氏とロシア下院議員2名、これはですね、ベハン・バラホエフ氏、リズバン・クルバノフ氏を指すと見られますが、自身のカディロフ氏の暗殺を企てていると非難し、血の抗争を発表する用意があると宣言しました。ワイルドベリーズで起きた事件をめぐり、チェチェンのカディロフ氏が言及している人物は3人であります。スレイマン・ケリモフ上院議員。2008年以来、ケリモフ氏はロシア連邦評議会でダゲスタン共和国を代表していると報告されております。リズバン・クルバノフ氏、ダゲスタン共和国検察庁で捜査官として勤務し、その後はダゲスタン共和国の副検事として勤務。その後、中央連邦管区の法務省でキャリアを続け、2010年にダゲスタン共和国の第一副大統領に任命されたということであります。ベハン・バラホエフ氏、2000年にイングーシ共和国初代首長ルスラン・アウシェフ氏の補佐官に任命され、政治キャリアをスタートと報告されております。これら3人の名前をカディロフ氏は言及しております。こうした情勢の中、イングーシ共和国に関係する人物をめぐり、次のようなニュースが報道されました。日本時間10月11日、午後5時の報告。ロシアのイングーシ共和国の元副首相、シェリップ・アリハジエフ氏がモスクワ地域の自宅で襲撃された。身元不明の人物が少なくとも4発の銃弾を発砲し逃走した。58歳のアリハジエフ氏は一命を取り留めたが、重体で病院に搬送された。これはカディロフ氏に対する暗殺計画を受けて、カディロフ氏が発表した血の抗争の一環かもしれない。日本時間10月12日、午前5時の報告。ロシアのテレグラムチャンネルは、イングーシの連邦高速道路で身元不明の人物が車両を銃撃したと報じた。銃撃犯は逃走した。予備情報によると、警察官3人が死亡した。車両に同乗していたイングーシ過激主義対策センター副所長は負傷しなかったと報じられている。主な標的は彼だったとみられる。このように報告されております。チェチェンのカディロフ氏が10月9日に報復を宣言し、
10月11日、そして12日とイングーシ共和国の要人2人が銃撃されていることから、これはチェチェンのカディロフ氏の報復の宣言と無関係ではないように見えます。そして12日、今度はチェチェン共和国の首都グロズヌイで大爆発が起こりました。日本時間10月12日午後10時の報告。ロシアのテレグラムチャンネルは、チェチェン共和国の首都グロズヌイのモハメド通りにあるガソリンスタンドが大爆発したと報じた。原因は不明。この爆発で子供2人と大人2人が死亡したと報じられている。犠牲者の1人は燃えるタンクのビデオを撮ろうとした男性だったと報じられている。この事件に先立ち、9月27日にはダゲスタン共和国の首都マハチカラ近郊で爆発が起き、13人が死亡したと報じられていた。このように報告されております。 SNS に投稿されている動画を確認しますと、チェチェン共和国の首都グロズヌイの通りで大爆発が起き、人々が騒然としている様子を確認することができます。これはイングーシ共和国が、またはイングーシ共和国に同調するダゲスタン共和国の勢力などによるチェチェン共和国のカディロフ氏への報復であった可能性は否定できないように見えます。さらに今後、チェチェン共和国のカディロフ氏とダゲスタン共和国のスレイマン・ケリモフ上院議員の対立が深まり激化する可能性も懸念されております。カディロフ氏とロシア上院議員スレイマン・ケリモフ氏の間の対立は、すでに過去10年間で最も深刻な対立とされている。ロシアではそれがチェチェンとダゲスタンの間の戦争につながる可能性があるという真剣な議論がある。9月18日のモスクワの事務所での銃撃事件後、民族間の対立は激化した。ダゲスタン内務省の文書には、チェチェンの指導者カディロフ氏が明らかにした血の抗争とカディロフ氏の暗殺を計画したとの非難は、北カフカス地方の状況を深刻に不安定化させていると記されている。クレムリンに近い政治アナリストによると、どうやらクレムリンはもはやこの紛争を鎮圧したり制御したりすることができないようだ。ロシア国家親衛隊と内務省の部隊が北カフカス地方に再配備されるという噂があり、軍集団が強化される可能性もある。これはウクライナ侵攻の進路に影響を及ぼす可能性がある。カディロフ氏がアフマト部隊をチェチェンに再配備するかどうかはまだ明らかではない。北カフカス地方の問題によってクレムリンは深刻な弱体化を余儀なくされ、氏族間の争いに対するクレムリンの弱さとリソースの限界が露呈した。プーチン大統領は民族間の感情的な対立を金銭や信用で解決することはできない。このように報告されております。もしチェチェン共和国とダゲスタン共和国、イングーシ共和国との対立がさらに激化し、チェチェン共和国のカディロフ氏がウクライナ侵攻に派遣しているアフマト部隊をチェチェンに再配備するということになりますと、プーチン政権のウクライナ侵攻に影響が出る可能性があります。特にチェチェン共和国の特殊部隊アフマトは、ロシア西部クルスク州の一部地域を制圧するウクライナ軍の掃討作戦に参加していると報道されております。ですので、もしチェチェン共和国のカディロフ氏がアフマト部隊をロシアクルスク州から撤退させ、チェチェンに再配備するということになりますと、ロシア軍のクルスク州での作戦に影響が出る可能性があります。そしてさらに重要なことは、こうした情勢をですね、プーチン大統領、プーチン政権が止められていないことであります。このことから、プーチン大統領、プーチン政権の統制力は弱体化していると見られ、プーチン政権の基盤は揺れているように見えます。そしてこうした情勢はプーチン政権を支えてきたオリガルヒにも影響を及ぼし、プーチン政権からのオリガルヒの離反を招いている可能性があります。エネルギー大国ロシアの先行きに暗雲、プーチン氏の取り巻きらが離反。ウクライナでの戦争が始まって3度目の冬を迎えようとしている今、ロシアのウラジーミル・プーチン大統領は多くの面で動きが取れない状況にあることに気づいている。ウクライナに全面侵攻して2年半の間、プーチン氏はロシア経済の崩壊を回避するために莫大なエネルギー資源を利用した。だが今、エネルギー企業の一部のトップらがプーチン政権から距離を置くことを決め、石油と天然ガスがもたらす恩恵だけではロシア経済を浮揚させることはできないかもしれない。非常に複雑なロシアの政治の世界でプーチン氏が長く権力を維持している秘密の一つは、オリガルヒ、新興財閥と呼ばれる一握りの富豪たちとの強力なつながりだ。これらの富豪にはボリス・エリツィン前大統領の盟友もいれば、2000年にエリツィン氏の後を継いだプーチン氏と共に頭角を現した者もいる。第一世代のオリガルヒたちはコネを利用して
1990年代にエネルギー産業などの旧ソ連時代の国有資産を格安で購入した。プーチンのオリガルヒたちは2000年代以降、コネで国との巨額の契約を獲得。エリツィンのオリガルヒらはロシアの天然資源を実質的に支配するようになった。超えてはいけない一線を意図せず超えたり、プーチン氏の機嫌を損ねたりした者はプーチン氏のターゲットになる可能性があった。プーチン氏に歯向かう者は20年間ほとんどいなかった。だが2022年2月のウクライナへの大規模な侵攻で状況は変わった。西側諸国はロシア政府の資産だけでなく多くのオリガルヒの財産も制裁対象とし、プーチン氏に何らかの影響力を行使して戦争を止めるよう仕向けた。フランスのリゾート地のリビエラで休暇を過ごし、所有する巨大なヨットで豪華なパーティーを開くことに慣れていたオリガルヒらは、制裁でそうした贅沢な暮らしができなくなった。多くの欧米諸国への渡航が禁止されただけでなく、ヨットやその他の所有物が差し押さえられることも多かった。その結果、差し押さえられた資産は法的に宙に浮いたままになっている。ダムが決壊し始めるかもしれない。ここ数ヶ月、ウラジーミル・ディシン氏やアルバート・アブドリアン氏といったプーチン氏の取り巻きたちが初めてプーチン氏と決別した。持っていたロシア企業の株を数年前から密かに売却していたイーゴリ・ローテンベルグ氏は最近、ロシア国内に持つ株を全て手放した。これは重大な動きだ。というのも、EU の制裁対象となっているローテンベルグ氏はかつて、国営ガス独占企業ガスプロムから受注していた石油、ガス掘削会社ガスプロムブレニエの主要な受益者の一人だったからだ。イーゴリ・ローテンベルグ氏はプーチン氏の柔道仲間であるサンクトペテルブルク出身のアルカディ・ローテンベルグ氏の息子だ。アルカディ氏は40億ドルもの資産を持ち、フォーブスの世界富豪リストの781位にランクインしている。父親がプーチン氏と近しい間柄であるにもかかわらず、イーゴリ氏は国内の政治やプーチン政権から距離を置いている。こうした事態は、西側諸国がロシアのオリガルヒらの資産追跡と差し押さえに一層積極的に動いている中でのものだ。イーゴリ・ローテンベルグ氏の全株式の売却や、オレグ・デリパスカ氏の最近の反戦発言は、安全保障や軍事に関与していないもの、あるいはプーチン氏の側近ではないものとして、ロシアで最も権力を持つ人々の間で不安が高まっている証拠かもしれない。経済制裁を受けているにもかかわらず、プーチン氏が世界のエネルギー大国という座を維持し続けるつもりであることは明らかだが、過去30年間ロシアのエネルギー産業を率いてきた著名な実業家たちの支援はもうない。このように報道されております。ロシア南部で表面化し始めた内紛と内乱、そしてオリガルヒの離反、これら2つの事象はプーチン大統領、プーチン政権の存立基盤が揺らいでいることの証左に見えます。さらにプーチン政権は旧ソ連諸国の離反にも直面している可能性が報道されております。ロシア、同盟国の国境警備から一部撤退へ。ロシア離れが原因か。ロシアの同盟国アルメニアの首相報道官は8日、同国のパシニャン首相とロシアのプーチン大統領がモスクワで同日会談し、現在はロシアに委任しているイランとの国境の検問所運営を来年1月からアルメニアが行うことで合意したと SNS に投稿した。ロシアのインタファクス通信が伝えた。やはりロシアに委任しているイランやトルコとの間の国境警備にアルメニアの国境警備隊が参加することでも合意したという。ロシア、アルメニア両国は8月にもアルメニアの首都エレバンの空港検問所運営をアルメニア側に移管していた。今回の決定の原因はアルメニアのロシア離れの可能性がある。アルメニアのパシニャン首相は6月 CSTO から脱退する意向を示した。隣国アゼルバイジャンとの紛争をめぐり CSTO から支援を受けられなかったと主張した。10月に実施した CSTO の軍事演習にも参加しなかった。このように報道されております。プーチン政権はロシア南部北カフカス地方の内乱的状況、オリガルヒの離反、さらにはアルメニアのロシア離れという3つの情勢に直面し、政権基盤が揺らいでいるように見えます。他方ウクライナ軍はロシア領内のロシア軍の飛行場を攻撃したと報道されております。ウクライナ軍、ロシア領アディゲ共和国の飛行場を攻撃したことを認める。ウクライナ軍参謀本部は10日、ロシア領アディゲ共和国に対してウクライナ防衛戦力が攻撃を行ったことを認めた。参謀本部が Facebook アカウントで報告した。発表には、本日未明ロシアアディゲ共和国のハンスカヤ飛行場へと攻撃を行った。具体的には同軍事施設敷地内の弾薬庫が攻撃を受けた。目標地区には敵防空システムの活動が確認、炎上が確認されたと書かれている。
同飛行場には戦闘爆撃機 SU-34 と戦闘機 SU-27 が駐機していたことが判明しているという。被害の詳細な情報は確認中だと書かれている。本課題に取り組んだのは保安庁、情報総局、特殊作戦群だったとのこと。ロシア占領下のルハンスク州でまたもや大規模な石油貯蔵庫火災。ウクライナ軍は10月12日早朝、ロシア占領下のルハンスク州ロベンキー町近くのロシア軍の燃料・潤滑油貯蔵庫を攻撃したと参謀本部は発表した。昨夜、ルハンスク州一時占領地ロベンキー町近くの燃料・潤滑油貯蔵施設が攻撃されたと参謀本部は発表した。この基地は石油や石油製品を貯蔵しており、ロシア軍の需要に供給されていた。ルハンスク市から南に約60キロのところにある貯蔵タンクが大規模な火災に巻き込まれた。参謀本部は影響評価が進行中だと述べた。この作戦はウクライナの軍事情報機関 HUR が他の国防軍部隊と連携して実行した。ソーシャルメディアの予備報告によると、火災は攻撃ドローンによるものとされている。同じ石油貯蔵庫は以前にもウクライナ軍の標的となっていた。このように報道されております。こうして様々な報道を見てまいりますと、プーチン政権は大義も正義もないウクライナ侵略により政権基盤を弱体化させ、その結果統制力が弱まり、そのことがロシア国内の情勢不安定化を招き、プーチン政権の政権基盤は大きく揺らぎ始めているように見えます。こうした中、西側諸国は今こそさらに一致団結し、毅然とした姿勢を示し、ウクライナを支援し続ける。このことが非常に重要であります。国際社会の平和と秩序を守り抜く、ウクライナの平和を守り抜く、このことが最重要であります。そして1分1秒でも早くウクライナに平和を取り戻す、このことが最重要であります。ありがとうございました。この YouTube のチャンネル、ネット大衆紙ブルーカラーへのチャンネル登録よろしくお願い申し上げます。また YouTube にはサブチャンネルブルーカラーラジオもございますので、そちらも Twitter と合わせてご登録の方よろしくお願い申し上げます。ネット大衆紙ブルーカラーをご覧いただき誠にありがとうございます。皆様のおかげをもちまして、このチャンネルも多くの方々にご登録いただきました。誠にありがとうございます。今後ともよろしくお願い申し上げます。よろしければ関連動画などもご覧いただければ幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございました。